振り返るとなんか幼稚園の時とかでもなんか男の子なんか好きっていうかなんか興味持ってたような気もするし、小学校の時にはもう明らかに人と違うと思ったんで、人と違うことでも多分なんだろうな、なんか趣味で僕花が好きなんだけど、それって人と違うじゃん。で周りはゲームとか漫画とかねそんな遊んでたりするのに全然興味なくて花が好きだったから、でもそれは人と違ってても別にいいと思ってやってたけど、まあ、そうだセクシュアリティに関しては何かしらなんだろうね、社会的なものもあんのかな。なんかちょっと言いにくかったのとあって、いとことかそのおじおばとかがいて10人以上いたんじゃないかな。まあ祖母もいたし、普通にご飯食べてる、ここでね上で食べてて、おじちゃんが20歳は人生の節目だからって言ったから言うけどみたいな感じだと思う。僕は多分ゲイって言葉言ったと思う。僕はゲイですって多分言った。でも多分言葉もなんか何それって感じだと思うから、男の人が好きですって言ったら祖母もいたから、もう当時80歳ぐらいになってたから分かんないかなと思って。でもね分かったのか、その87歳の祖母はね、熊本弁で「よかごつするたい」っていうね、好きなようにあんたが好きなように生きなさいみたいな感じではなんか言ってて、だからまあ受け入れる人と分かんない人と、まあ怒る人はいなかったね、もちろんね、なんだとかいうのはいなくて、どう反応していいのか分からなかったりとか、ちょっとショックだったりもあったと。まあうすうす覚えてん、何倍言うかねと思ってたよね。考えられんって。うちの私の兄なんて今もってダメです。何倍言ったかとか言った感じですね。その時は親戚集まってまして、でもうみんな集まったからそれとお茶飲んだらしてね、あれしたらいきなりこう話が始まって、私もそれも全然知らなかったからですね、感じたこともなくて20歳まで。だから私の中では何を言い出したんだろうと思って聞いてたけど、みんなシーンと静まり返って何を一言もみんな言わずに、やっぱ言葉になんか詰まるっていうかですね、それに対して何て言ってるかわからないと思うんですよ、家族も。その時しばらくしたおばあちゃんが「秋文は秋文だから」って言ったんです。なんか何も変わらないっていうことを言ったから、あ、それもそうだなと思って、まあ、その場はみんなあんまりおしゃべりもしなくて済んだんですけど、ただ私は今まで自分はなんでこうなんだろうとかに悩んだ時期に気が付いてやれなくて申し訳なかったなと思って、だから自分がなんか悪かったのかなとか、私の自分の生活していく中でなんか私がそういうふうになんかあったのかなっていう責任を感じました、その時。だからその光景はそのくらいですかね、ちょっと今思い出しても。言葉がなかったというか、理解、まあ、その時一瞬で理解はできなかったですね。そうだな、なんか気まずくなったみたいのはなかったけど、まあ男性陣だよね、父親もそうだしおじさんもそうだし、特に兄とかがこうその話はもういい的な感じの雰囲気を出してたから、それは出してたし、兄に来た時にはもう言葉で言われたこともあったから、なんか自分的には分かってほしいから、いやなんか分からせようとしてた分はなんかこう避けるとかっていうよりは、こっちもは分からせようとしてたけど、まあそれは今でもまだねある、結構分からせたいっていうか、受け入れてほしいっていうかの思いは強いからあれだけど、でもやっぱりセンシティブなのかな。他のことほどはなんか分かってみたいな感じではなくて、なんかしょうがないかなみたいな感じはちょっとあったかもしれない。分からなくてもしょうがないかなみたいなのはちょっとあったかもしれない。
とかも時間が解決するとかもそんなねなんか大人ではなかったかもしれないけど、まあ、もちろん悲しさはあったよね。聞くのがこう辛かった感じ。聞きたくなかったですね。もうそういう話はもうよそのことにしてくれっていうことは感じだった。うちはそういうことは聞くなっていうことは感じで。だから私の兄貴も小さい時もものすごく可愛がりよったんですよ、あんこ2子。だから今もって写真見せてもですね、もう全然そっか話にならない。話を聞きたくなかったですね。聞きたくないのみんなが周りは。でもいとこの子でも理解的にとった夫ですよね。会いたいっていうのがやっぱ。私たちの年代はなかなか難しいかもしれないですね。そこはそうで受け止めようと思いながら、でもいろんなその話をそういう類の話をすると主人はものすごい嫌がって聞きたくないっていう顔をしてましたね、拒絶するっていうか。でもそれはかわいそうなことが私たちがね両親が理解してやらないと人はまだわからないことある、そんな感じでしたね。やっぱりお父さんとお母さんでも受け止め方って違うなっていうのは感じる？まあ上等さんは結構なんかちょっとしたことに不安を感じたりちょっとしたことになんかストレスを感じるからなんかちょっと普通じゃなかったみたいなことに関してのショックが大きかったんじゃないか。で母親に関してはなんか何でもどうぞって感じでは別にないけどなんかそれはそれとしてそのまま受け入れたって感じで別にそれに対してなんかどうこうって思ってないから母親の方が楽観っていうか、ただこれから先一人で寂しいんじゃないかなみたいな心配はあったっぽかった。うちとしてはそんなことをそこまで考えなかった。やっぱそこってすごい心配でしたか？いわゆるじゃ結婚もできんし一人で、お友達とかねいっぱい周りはたくさんいるけどいざなんか年を取ってね50代60代になっていくとポツンとなんか一人で寂しく暮らしてないかな、私でもいなくなるからねしてないかなっていう思いはあったんです、生まれるまではね。だけどその人が生まれてきたらもうそこはもうなくなりました。もうね子供ができてからすごく安心感があってその存在としてそこにいるっていうだけでなんか安心感があってで親も別にその子供たちが僕の面倒を見るとかっていうこととか別に考えずにその存在がいるっていうことでよかったねって感じだから別に僕のなんか彼氏いないのとか、ね、旦那さんを作ったらそんな話は全然ないからそこは別にあんまり気にしてない。子供を持つんだっていうか、その精子提供するんだって、どのタイミングで提供するときにそれができたときに言ってるの？もうするタイミングで話したかな。で2人ともなんかもなかったしみたいな感じぐらいで分かんないって感じで母親に関してはもうその時からもう結構聞いた瞬間ぐらいからあらいいねぐらいな感じでもいたからもうできました生まれる前にね妊娠しましたっていう時とかもうすっごい喜んでてもうその時からずっともうキラキラしててすっごい嬉しそうでもう今もねもういつも写真見てその話題でいっぱいだけどちょっとずつ20年の時間っていうのは受け入れる時間にはなりましたか？今もって 100% 受け入れることはできないですね。受け入れないいかんと思うけどですね。それって
ちょっと失礼だったらごめんなさいね、息子がそうなったのって、うんもしかして自分らの育て方が悪かった？あ、それは思いますよ。それは思うとです。何番間違って育て方が悪かったさなと思うとですね、今もってやっぱ今も思うんですか？思うこともあるですね、やっぱ。それってずっと思ってましたか？どうでしたか？聞いた後、そうですね、しばらく思ってたけど途中からはね、そう言われました、本人からやっぱり「お母さんが悪いじゃない、お母さんのせいじゃない」っていうことね、だからそうなのかなって思ってもね、やっぱりなんか引っかかるところがあったので、20年間中でもあっという間に来たような気がしますね。最後1個だけいいですか？はい。聞いてよかったなと思います。どう思いますか？まあその隠されてねあれされてるよりも言ってくれた方が良かったと思います。まあみんなが同じ気持ちでもないし考え方も違うからね、もう言い悪いはなくって、もうそれで自分がこうやりたいと思うことはもうそれやっていいと思います。一度きりの人生だからね、そこで遠慮することもなくね、素直に。これが先家の前の先言ってたおばあちゃん。秋海さんにとってのカミングアウトって何だったの？まあそのまま受け入れてほしいっていう思いかなって言ったのかもしれないね。そのままの自分を受け入れてくださいっていう意思表示かな、多分。